作官学院修習期限定講座パッケージの授業講師の作官です。今回紹介するのは1990年にデータイーストがファミリーコンピュータ向けに発売したザ・ペナントリーグホームランナイター90です。でこんな感じで、で画面がこういう作りです。で、まあ、表面から見ていくと、まあなんだろう、このピッチャーがちょっとうろたえてて、バッターが球打ったらなんかいっぱいボールが飛んでるよみたいなすごい雑な絵なんですけど、でデータイーストのロゴと FF マークと、まあ、ザ・ペナントリーグホームランナイター90っていうロゴがあって、まあで何よりね、このボールのインパクトすごいんだけど、これ何をどうやったらこのピッチャーが一球投げたのに球がこんなにホームラン風の打球が飛んでくんだろうって謎なんですけどね。まあいいでしょう。で裏面で裏面に行くと、なんだ、激打激走白熱のリーグ戦いよいよプレイボールっていう表記があって、で画面写真が2点ほどあって、ここに説明文があって、エディットモードでオリジナルチームペナントリーグを制覇しろ、球団って書いてね、ルビアチームなんですよね。投手はピッチャーで打者がバッターってあるんで、ここは球団投手打者の成績もバッチリセーブって書いてあるのを、まあ、フォームピッチャー、あ違う、チームピッチャーバッターの成績もバッチリセーブで、タイトル争いも熾烈だってことで、最終的に出た答えが目指せ最多勝三冠王っていうね、キャッチになっています。でこれね、いろいろね、ツッコミどころがあるんだけど、何とツッコミどころがあるかって話なんですけど、まあ、これが前年に出てるペナントリーグホームランナイター、まあ、要はペナントリーグがサブタイトルでホームランナイターが本タイトルみたいな扱いなのが、こっちになったらザ・ペナントリーグホームランナイター90っていうのはペナントリーグがメインになって、ホームランナイター90がサブになってるっていうね、この差ですよ。だとこっちが割と書き込んでるねイラストなのに対して、こっちがなんか投げやり感のある絵に変わったっていうね、違い、なんかいろいろとこう気になるところありますよね。だってさ、これまあ顔書いてあるけど1球ですよ、ちゃんと球1球捉えてますよ。でもしかしたらこの1球捉えた球が分身してこうなったのかなっていうね、まあもしかして1年間のドラマも感じられるのかなって勝手に想像したりもしますけど、まあそうじゃないよねはい。で、あとね、裏面ね、この前回はね、目指せ優勝日本一っていうね、なんか1,2,3って感じで、1,2,3って感じで、目指せ優勝日本一っていう響きが、こっちになると目指せ最多勝三冠王ってね、どっちがでかくてどっちがちっちゃいかよくわかんないことになってるっていうのも気になりました。以上、作家でした。